さんがフランチャイズ加盟をするときに、サインして、お互いのやっていいことやっていけないこと権利義務などを決めるんですけれども、このフランチャイズ契約書というのは、私なんかが契約書を作ると大体3万字ぐらいなんです。原稿用紙75枚ですよ、で内容もとっても小難しいことが書いてあります。ところがですね、良くないフランチャイズだと契約の当日に持ってくるんですね、契約書。そこで読めと言われたって読めるわけないじゃないですか。これはもうとても経営姿勢として良くない。私は一定期間預けてじっくり読んでくださいと、分かんないことがあったらあんなに聞いてくださいというような姿勢が大切だと思うんですね。そこで本部の経営姿勢としてチェーンの理念、トップの資質、将来ビジョン戦略、フランチャイズ契約書の予託、この4つを見ていただきたいと思います。具体的でしょ。で2つ目の大項目にいきたいと思います。2つ目が情報公開度です。さっきも言いましたようにフランチャイズ本部は皆さんのお金とか人材とか物とかを使って事業を拡大するわけですよ。それが目的なんです。皆さんに仕事の場を与えようとかね、そんなことが目的じゃないんですよ。皆さんのお金や人材を使って事業規模を拡大して規模のメリットを得ると、それが目的なんですね。だったら皆さんを利用するわけだから、利用する本部さんは、自分のことはしっかりと情報公開するのが当たり前ですよね。ところがですね、これをいい加減にやっているフランチャイズ本部がたくさんあります。どこを見るか、2つポイントを示しました。1つはホームページの重実度です。例えばどこのお店が閉店したとかね、新規にここが開いたとか、そういうことをタイムリーに公開している、あるいは全店舗の住所と、所在、住所と、地図を公開しているとかね、そういうことだったらなかなか公開しているなということになると思います。それからとっても大事なのが法定開示書面による事前説明。法定開示書面というのが何かななんていう人はまだまだ重要なデータが満載されてるんですよ。ところがですね、これ見ていただくと、本当はこれだけだって1時間2時間説明に時間かかっちゃうんですけれども、上の方の6番目、直近3事業年度の加盟者の店舗の数の推移、何人加盟して、それから4番目、本部事業者の直近3事業年度の貸借対照表及び損益計算書、財務諸表です。これ見せろって言ってるんですよ。ところがですね、ここに出店している本部さんでも、多分法定開示書面できちっと説明するとこなんか半分もないからというレベルです。こんなのはね、フランチャイズ本部として絶対まともじゃない、ということで、評価項目としてこれを入れさせていただきました。大きな柱の2番目が情報公開度でホームページの充実度、それと法定開示書面による事前説明、これ特に重要ですよね。どうやって法定開示書面で説明してくれるのかどうかを確認するか、これは窓口行って加盟の前に法定開示書面でちゃんと説明してくれますか、聞いてみたら多分、うちは法定開示書面はありませんとか言われたらもうそのチェーンはやめたらいいですというレベル、というお話。はい、それでは3つ目の大きな柱、事業運営力。一つがですね、プロトタイプごとの立地タイプごとのプロトタイプモデル。例えばですね、コンビニさんなんかでも都市型のモデルと田舎型のモデル、ビルインタイプ、商店街立地とかいろんなパターンの立地があるじゃないですか。そういう立地パターンごとにモデル店舗を持ってるチェーンは発展性があるよと、そういう意味です。立ち上がったばっかりのフランチャイズですとね、なかなか難しいんですけれども、ある程度の規模になったらこれは絶対必要ですよね。田舎と東京とあるいは名古屋の中心と同じ店舗で営業が効率的にできるかといったらそんなこと絶対ないですよね。
だから都市型とか田舎型とか、いろんなパターンを持っていると強いですよということが一つ。二つ目、商品力。売ってる商品や提供するサービス、それが同業他社に対してどのくらい優位性があるか、コンビニさんでも同じようなものを売っていても、やっぱり、セブンさんのがいいなという人もいるだろうし、やっぱりセブンさん売れるんですよ。日販で、15万円ぐらい他のコンビニさんよりも売れますから、やっぱり商品力も強いんだと思うんですよね。あるいはカフェだって、コーヒーどこのが美味しい、あるいは、サンドイッチどこのが美味しい、いろいろあるじゃないですか。それが商品力、これも相対的にどこが優れているかということを見ていただきたいと思います。それから事業運営力の3つ目、商品開発力です。どんなにいい商品を持っているフランチャイズチェーンであったとしても、お客さんは必ず飽きるんです。だからたゆまぬシステム開発や商品開発が必要なんですね。これってとってもお金かかる。でもこれやんないとお客さんはどんどん離れていくんですね。これを、皆さんが、想定している、考えている候補先のチェーンさんで見比べてみる。そこは、先を見越して商品開発に力を入れてるなとか、テストマーケティングをしっかりやってるなとか、そういうことであると評価することになるんだろうと。この3つが、事業運営力の、見るポイントです。こういう具体的なことを見ていただくといいと思います。で、4つ目の大きなポイント、加盟店支援力です。で、ここでは、開業サポート、開業前研修、スーパーバイザーさん、新店対策、マニュアルの充実の4つを挙げました。こんなこともチェックしないで加盟するなんて私から考えるとありえないんですが、こんなことなかなかチェックしないんですね。まず1つ目、開業サポート。お店を作るというのはやったことない人にとってとっても大変なんです。でそれを